お前が新しい婚約者か。はい。いいか、ここでは私の言うことには絶対に従え。私が出て行けと言ったら出て行け、死ねと言ったら死ね。文句や反論は聞かん。坊ちゃん、今朝はミオ様がお料理をしてくださったんですよ。お前先に食べてみろ。え、食べられないのか。あの毒でも持ったか。わかりやすいことだ。え、毒？こんな何が入っているかもわからないものは食えん。おやおや、もしかしてまた婚約者に逃げられでもしましたか。くだらんことを言ってないでさっさと出て行け。あれ、図星ですか。焼かれたいのか。誓って毒など入れておりません。どうか。別にお前を本気で疑ったわけではない。見知らぬ者の飯を食う気にはならなかっただけだ。冷えているな。申し訳ありません。今のは謝るところではない。お前は息をするように謝るのだな。なぜだ。ではいただこう。お前も食べるんだぞ。うまい。お待たせいたしました。旦那様。いや、待ってはいない。せかして悪かったな。買いたいものや欲しいものはないのか。はい、特には。そうか。では私の買い物に付き合ってもらおう。楽しいか。申し訳ありません。私ったらすっかり夢中に。気にすることはない。好きなだけ景色を楽しむといい。私も誰もそれを咎めたりはしない。でも私への迷惑を考える必要はない。お前を誘ったのは他でもない私だ。お前は本当に笑わない。申し訳ありません。いや、責めているわけではなくてだな。ただ笑っているところを少し見てみたいというか。ミオ、これで私の髪を結ってくれるか。はい。できました。ありがとう。大事に使わせてもらう。